はい、こんにちは、タケチャンネルです。今回もですね、こちらアシェットの週刊黒羽の城マジンガー Z を作る、こちらの46号ですね、こちらが届きましたので、こちらの組み立てやっていこうと思います。はい、というわけで、今回もね、引き続きフレームの組み立てをやっていくっていう形になりますんで、よろしければ最後までご覧ください。というわけでやっていきましょう。それでは46号の作業やっていきましょう。46号は腿左の組み立て1ということで、この腿の付け根のパーツですね、股関節とつながる部分の、組み立てをやっていきます。というわけで早速作業をやっていきましょう。はい、で、今回もね、全部金属のパーツで構成されているので、これらを組み立てていきます。で、まずはこの股関節フレーム左に、このシリコンのリングですね、これを2個はめ込みます。2個はめ込んで、この上に、このパーツ、ももフレーム B ちゃう、これは、ももフレーム C 左ってやつを、ここにセットかな、向きが逆だ、大向きか、あー、ここね、ここに突起があって、ここをこういう風に行くことで90度しか回らないようになってますね。これをセットしてあげて、で、この下にどっちかな、どっちがどっちかな、ネジ入れる方だから、こっちの、ももフレーム B っていうのをここにセットで、ネジを出していくと、ネジとスプリングワッシャーを開けてあげて、これで固定していきます。違う、間違えた。ちょっとどっちがどっちか分かりにくいんだけど、逆だな、こっちだな、どっち、こっち、こっちだな、はいごめんなさいね。これ2本でここを固定してあげます。よいしょ、よいしょ、よいしょ、こういう形。ここに筋が入ってない方、筋が入ってない方をここに取り付け、で、次にこっち側、反対側に、この筋が入ってる方を取り付けてあげて、これを取り付けて、ここを取り付けてあげたら、
取り付けてあげたら次に、ここ4箇所をビスで固定します。あとはねすごい堅牢な作りというか、ガチガチの作りになってますね。なんか前回の動画のコメント欄で教えてもらったんですけど、このデザイナーの方がね、マジンガー Z 黒金の城を作るのにそのプラスチック部パーツを多用するのはいかがなものかっていう、ので、ほとんどのこの骨組みだったりとか外装だったりほとんどの部分を金属にするっていうのにすごいこだわったらしいですね。なのでね、出来上がったらこれ何キロになるのかなっていう心配があるんですけどね。ただまあそれをねちゃんと支えれるように関節類もねかなりしっかりした作りになってるので、まあまあ多分その辺は心配ないんだろうなと思います。まあこればっかりはね最後立たしてみやんとわからんので、まあ大丈夫であることを祈ります。よいしょ、だよね、セット、よし。アイアンマンなんかはボールジョイント1個ですからね、股関節ボールジョイント1個とプラパーツでこのロール軸がついてるって感じですから、よいしょ、回らん、硬くて。えっ、あ、こっち 逆に回したな。うん、ここにね入れた、シリコンのリング、シリコンのリングの抵抗力でこのロールの剛性を持たしてるっていう感じですね。多分ここが、太ももロールの関節で、これが前の股関節とくっついてこの横に開くロール関節になると思うんですけど、こういう構造になってます。はい、そしたらこれで、今回の作業は終了になります。はい、で、次の47号ではこれもももだよな、もも左の組み立て2っていうことで、これの続きの作業をやっていくみたいなので、また来週も作業やっていきますので、続きが見たいと思っていただける方は下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録よろしくお願いいたします。というわけで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。